よし、じゃあ今日も始めていきます。よろしくお願いします。で、今日がこのホットドッグっすね。これ1本 86g かな。これ15本とあとプラスこの200のソーセージを合わせて計 1.5kg。 まずこれやります。目標時間は最初のホットドッグは2分半から2分45秒の目標です。で、次こちらの、トースト、はい、こちらっすね。チキンの素揚げかなに、食パンに上にチーズかかってます。チーズチキンのトーストですね。1枚 100g、 これを5枚。一応仮の目標3分から3分20、はい。で、今日は3つ目がこの肉味噌丼、肉そぼろ丼ですかね。これ 500g あります。これ一応目標30秒でやっていきます。
が30秒かけます。一応打ち破られてますね。やばい。こちら1枚 100g のチーズチキンのトーストをやってみます。
リガリが。カリカリと中のカリカリじゃないところは倍以上時間違うと思う。あの、ものと、ね、